除草剤で異世界に飛ばされた結果、私は悪魔に変えられた。地球を救うため、新たな戦いが始まる。私は、損保ジャパンの副社長であり、息子のために異世界で、ビッグモーターを作ることを決意しました。しかし、私の計画は、予想外の展開を迎えました。異世界にたどり着いた私は、驚くべき事実を知ることになりました。この異世界は、実は、私が夢見ていた未来の地球なのです。なんという奇妙な巡り合わせ。でしょう。しかし、私のビッグモーターが地球を破壊してしまったことを知り、私は深い悔恨に包まれました。自分の無謀な計画が地球に甚大な被害をもたらしたのです。そんな時、私は異世界の神々の怒りに触れてしまいました。神々は私に呪いをかけ、私をビッグモーターに変えてしまったのです。これで私は自ら、が、破壊した地球を象徴する存在となってしまいました。今や、私は、ビッグモーターとして異世界に存在し、地球を救うために戦わなくてはなりません。そして、この異世界で魔王が復活し、私の息子を人質に取り、地球を滅ぼそうとして、いるという情報を仲間たちから得ました。私は、悪魔となった私自身を受け入れ、逆境を乗り越える覚悟を決めました。私の新たな戦いが始まるのです。この記事では、除草剤で異世界に飛ばされ、予想外の展開に遭遇した損保ジャパンの副社長の壮絶な物語をご紹介しました。彼の運命がどのように逆転するのか、そして地球を救うために彼はどのような戦いを繰り広げるのか、興味津々ですね。地球の未来と息子の命を懸けた彼の奮闘にドキドキしながら彼の長い旅に同行しましょう。果たして彼は魔王を打ち倒し地球を救えるのでしょうか。それは気になるところですね。動画をご覧いただきありがとうございます。この動画が気に入っていただけましたらグッドボタン、コメント、そしてチャンネル登録もお願いします。Thank you.